どうも、クーピーチャンネルです。車中泊しながら国道425号線を走破します。国道425号線は三重県尾鷲市から和歌山県御坊市紀伊山脈を横断する国道です。約100年前に施工された道で、狭くて落石や落転事故、通行止めも多く、ひどい道と書いて国道と呼ばれてます。その道をキャンピングカーで走り車中泊します。もうね、アホでしょ。でもインディ727購入する前からやりたかった旅なんです。どんな車中泊になるのかワクワクします。三重県尾鷲市をスタートし、早速崖崩れや細い道が続きました。これ見てください。まるでユニバのアトラクションです。そしてたどり着いた場所が425号線の横にあったキャンプ場。今日はこちらで車中泊します。どこで車中泊するか決まっていなかったので、今回は火を使わずに電気のみポータブルバッテリーで過ごします。車中飯におすすめな無水油鍋とビールで夜の宴を楽しみ、朝食は簡単絶品手作り卵サラダパンをいただきます。今回の冒険車中泊は大きいキャンピングカーにはない軽キャンピングカーの魅力を再認識しました。一緒に国道車中泊行っている感じで見てくれたら嬉しいです。今回も最後までお付き合いよろしくお願いします。山の中なんですけど、温泉や近くに民家もありますんで、街灯がちょっとずつあります。安心です。音がめちゃくちゃ静かで、もう横の川の音だけです。それでは先に寝袋取ってきます。今日はこのロゴスの冬用寝袋、こちらで眠ります。電熱パッドは使いません。FF ヒーターつけようと思ってます。問題なのが FF ヒーターつけるとかなり乾燥するんですよね。もう手とかもバッキバキになります。なので後で対策考えます。今、中の温度が 12.1 度。で、外の温度が 3.1 度です。中はあったかいですね。もうちょっと寒くなったら FF ヒーターつけます。今日はキャンプ場なんでビール飲めます。ギネスビールいただきます。はい、いただきます。いや、ほんと美味しいです。なんかビール飲んでいたら、ちょっと体冷えてきたんで、FF ヒーターつけます。じゃあこれで、もうちょっとビール味わいます。もうなくなりそうなんで、もう一本いただきます。FF ヒーターつけてしばらく経ったんですけど、今が 25.7 度。かなり暖かくなってきました。それでは晩ご飯いただきます。今日の車中飯は無水油鍋です。こちらの電気鍋で調理します。お水いらない鍋なんで、かなり車中飯向きだと思います。
それでは鍋の電源入れます。じゃあこちらのスイッチ弱と強ありますんで弱でいっときます。ポータブル電源は現在 580W 消費してます。残量が 91% です。で AC を押しただけなんですけどファンが回りました。あとは豚バラ肉投入します。それではこれで蓋をして加熱します。こちらの電気鍋の弱と強あるんですけど、一回強にしてみます。強にすると出力が 750W になってファンが回り出しました。弱の時は全然うるさくなかったんですけど、強にするとめちゃくちゃうるさいです。その代わりもうすぐグツグツ音がしてきました。やっぱり強にすると早いですね。もう一度弱にしてみます。やっぱり弱にすると音がかなり静かになります。出力でファンの大きさが変わるようです。いただきます。ごちそうさまでした。いや、お腹いっぱいになりました。結局、お鍋3回戦して、だいたい40分ぐらい使用して、残量が 72% になりました。いやー、ポンプ、ショックですね。よく故障するとは聞いていたんですけど、こういういざ使うときに使えないって厄介ですね。また修理して使えるようにしたいと思います。FF ヒーターつけて寝るときの悩みが、とにかく乾燥するんですね。手もひび割れたりとか、唇もカッサカサになります。で、今日は対策として、リップとハンドクリーム持ってきました。こちらを塗って寝ます。そしてさらにタオルを水で濡らします。
こちらこんな感じでかけて乾燥を防ぎます。加湿器がないんで、とりあえずこれで対処します。それでは眠りたいと思います。おはようございます。めちゃくちゃ眠れました。ポップアップの窓は少し開けてました。FF ヒーターもずっとつけっぱなしで寝て、少しやっぱ暑かったですね。切っときます。今の車内の温度が 23.6 度、外が 7.4 度です。乾燥具合なんですけど、手はそこまで乾燥しないですね。顔とか唇も大丈夫です。昨日の夜たっぷり濡らしたタオルはもう乾燥してます。やっぱりクリームとリップで応急処置で濡れタオル、これはかなり有効のようです。加湿器いりますね。それでは軽く朝食食べたいんですけど、自分卵サラダがすごい好きで、よく卵サラダパン食べます。で、コンビニで買ってくるの忘れました。で、卵ありますんで、今日は簡単に卵サラダパン作りたいと思います。せっかくなんで、残り一つは国道425号線を見ながらいただきます。うわ、めちゃくちゃ気持ちいい川ですね。ここ河原も降りて遊べるんで最高ですね。じゃあ川見ながらいただきます。美味しい。反対側インディの横がもう425号線です。今からまた
山登って国道に行きます。電気鍋なんですけど、お水使えないんで、今日はキッチンペーパーとアルコールウェットティッシュで拭いて、また家帰って掃除します。マックスパワー MP1300、今回初めて使ってみて、すごく気に入りました。ただ、残念なこともありましたんで、そちらをお伝えします。まず、残量なんですけど、67% 残りました。かなり残りました。昨日の晩から冷蔵庫一晩つけて、朝コーヒーのお湯を沸かして、その後、卵サラダ作りました。こんなに使っても 67% 残ってるんで、かなり容量ありますね。自分的に残念だったポイントなんですけど、この AC スイッチを押すと、こんな感じでもうファン回るんですね。前の小さい方のモデルは、これ押してもファン回りません。そこまでうるさい音じゃないんですけど、他のポータブルバッテリーもこのぐらい音はするんですけど、前のモデルがめちゃくちゃ静かだったために少しうるさく感じました。自分は撮影とかしますんで、ちょっと敏感になっている可能性があります。ただ、形はめちゃくちゃいいです。こんなにコンパクトなんです。こうやって横に置いたら、軽キャンピングカーでも全然場所取りません。しかもこの上も置けるんで、デッドスペースなくなります。で、ここにですね、この滑り止めついているんで、なんかもう置くように設計されてますね。これは本当に狭い車ではかなりのアドバンテージになると思います。ミニコンポを思い出しました。僕の世代、昔にですね、すごい流行ったんですけど、ここに CD があって、MD があって、カセットテープがあったんですね。で、ここにスピーカーがあって、すごいコンパクトなミニコンポが流行ったんですけど、なんかそれを思い出して懐かしくなりました。川もあるし、山もあって、すごい自然豊かなキャンプ場で気持ちよかったです。当日電話しても行けたんで、車中泊でもおすすめなスポットです。また概要欄に電話番号載せておきます。はい、キャンプ場を出ると、もうすぐこの道が425号線です。こっから上りに入ってきます。お、こんな高いところに神社とすごいため池があります。なんか神秘的です。なんか面白そうだったんで寄ってみます。ここは425号線の下北山村池峰です。明神池という名前みたいです。池のすぐ近くに鳥居があります。これは完全なるパワースポットですね。なんかすごい神秘的な空間です。この明神池の道路を渡って反対側に神社もあります。うわ、この木すごいな。もう樹齢何千年とかなんでしょうか。何かパワーをもらった気がします。いや、めちゃくちゃいいとこでした。そしてすぐに集落が出てきました。かなり大きめの集落です。すごい山に囲まれていて、めちゃくちゃ綺麗な街です。下北山村バス乗り場。なんか時刻表を見ると、午前に1便、午後に1便、運送してくれる車があるそうです。
なんかこの辺は軽バンや軽トラがすごい多いですね。やっぱり山道で狭いんで軽自動車が大活躍しますね。なんかこの近くにですね、425号線沿いにここにパン屋さんがあるみたいですね。ここちょっと行ってみます。さあ、また集落が出てきました。はい、到着しました。マップではここなんですけど、なんか普通に民家ですね。ありました。ここですね。たもとパン。めちゃくちゃ可愛いですね。1週間ほど休ませてもらいます。たもとパン。お休みのようです。残念です。いやー、食べたかったな。また今度、この辺来た時は寄りたいと思います。ちょっと雨降ってきましたね。それでは先を急ぎます。パン屋さんを出て、また425号線走ってるんですけど、また民家が増えてきました。この辺、道も広いんで、すごい快適です。はい、下北山村役場到着しました。425号線沿いにあるんですけど、すごいなんか味のある役場です。今、公衆電話掃除されてます。うわー、すごいですね。まだ現役なんですね。役場の向かいには小学校があります。こちらもかなり雰囲気いいですね。もう周りは高い山ばっかしです。こんなにも自然豊かな中で育つ子供、羨ましいですね。それでは425号線、まだまだ続きますんで、先急ぎます。先ほど役場で降りた時に地元の方とお話ししました。その時にですね、この先トンネル内つららがあるんで気をつけてくださいということでした。なんかすごい大きいつららがあるみたいです。なので通れない可能性があるそうです。あれ、ちょっと待てよ。ちょっと下がります。見逃しました。ゲートがありました。この先冬季通行止め。これ以上先は進めないようです。十津川村へは行けません。この425号線の番号ですね。328番まで来ました。いやー、残念ですね。今回はここで終了となります。また通行止め解除されたら、この先も探索して車中旅行きたいと思います。いやー、残念ながらこれ以上進むことができませんでした。ショックです。でも間もなく開通するようなので、開通次第続き行ってきたいと思います。次はガードレールもないもっとやばい区間です。慎重に行ってきます。今回の国道車中泊で軽キャンピングカーの機動性の高さと楽しさを再認識しました。こんな狭い道行ってもへっちゃらでした。キャンピングカーなので車中泊時は超快適です。冒険するなら軽キャンピングカーが最適ですね。次はどんな景色が待っているんでしょうか。ご視聴ありがとうございました。